中日ドラゴンズの立浪監督、最近はマシンガン系統というふうにも言われることが多くなっていますけれども、9月18日の試合でもワンアウト取るために4人の投手を追加するなど、本当にマシンガン系統がさすがにまずいんじゃないかということで見ていきたいと思います。中日ドラゴンズはここ最近特に1イニングで複数のリリーフ投手をつぎ込むようなケースが結構目立っていますよね。短期決戦を想定したようなというか、短期決戦であるかのようなピッチャーの起用法、例えばワンアウトを取るごとにピッチャーを変えていくとか、こういったような起用法っていうのが結構見られている印象があります。9月18日の試合でも6回2アウトで根尾投手がマウンドを降りたんですけれども、その後7回のワンアウトを取るためだけに4人のピッチャーを追加で起用しているんですね。藤島投手、斉藤投手、清水投手、福投手とワンアウトで、これだけ勝ちパターンでも使えるようなピッチャーを一気につぎ込みました。藤島投手は打者2人に対して投球数10、被安打1、失点2、斉藤投手が打者1人に対して投球数7、被安打1、失点0、清水投手が打者1人に対して投球数5、被安打0、失点0、そして2ボールを出した時点で福投手にスイッチすると、福投手も相当投げにくかったと思います。そこで福投手が打者1人に対して投球数3つ、被安打0、失点0、ここをしっかりと三振で抑えて、なんとか逆転まではいかなかったという感じではありましたけれども、ワンアウトを取るために中継ぎを4人つぎ込んで、結局は大量リードが消えてしまって、振り出しに戻るというような展開になってしまいました。そしてこのイニングでは先発でマスクをかぶっていた石橋選手に代わって木下選手が入るとか、本当にバタバタするようなイニングになってしまいました。そしてファーストであったり二遊間のミスもあって、完全に流れがカープに行ってしまって、ビシエド選手がなんとか起死回生のホームラン出ましたけれども、間違いなくこういった展開で運んでいくべき試合でなかったとは思います。中盤で6点のリードを取って、先発も根尾投手で、いい場面でしっかりと、バッティングもヒット、石橋選手も根尾選手もヒット出ていて、得点も取って、かなりいい展開で間違いなく勝ち試合だったんですけれども、これを落としてしまったと。とてもじゃないんですけれども、守り勝つ野球を掲げるようなチームには見えなかったですし、過去守り勝つと言って勝ってきた中日ドラゴンズの落合監督の時代とかと比べても、ちょっと拙いような野球だったかなというような印象がかなり強く残ってしまいました。では続いて、中日ドラゴンズのマシンガン系統にはあまりにも問題点が多すぎると、こちらについても見ていきたいと思います。マシンガン系統の問題点として、まず一つ大きく挙げられるのは、この試合で言えば延長戦の戦い方です。7回に4人のリリーフ投手を起用したことによって、7回終了時点で残りのピッチャーが5人だけということになってしまいました。残すイニングが5回に対してピッチャーが5人しか残っていないと、1人1イニング投げるということを考えると、けがけの勝野投手も含まれておりまして、アクシデントあれが対応がちょっと難しくなってくるというような、残りのピッチャーの人数、そして今後のイニングということになっていました。8月から橋本投手好調とはいえ、ライデル・マルティネス投手の降格に伴って緊急昇格した投手であって、勝ちパターンのピッチャーでもないですし、接戦の場面で使うということになると、結構厳しい展開になる可能性っていうのも予想されます。勝野投手も直近の試合で2失点しておりますし、怪我明けということもあって、体のコンディション、そして調子の面両方で不安が残るというような状態ではありました。結果的に勝つことはできたんですけれども、確率論で考えると、7回に勝ちパターンで使えるようなピッチャーを4人一気に起用したことによって、残されたピッチャーが祖父江投手とか橋本投手とかもそうですし、怪我明けの勝野投手とか、そういったピッチャーが残っていたということで、この試合の終了時点までの勝率で見ると、この7回のイニングで大きく落ちてしまったんじゃないかなというふうに見えました。もちろん最後勝つことができたので、ここに関しては何とも言えないですけれども、起用法が必ずしも正しかったというふうには言えないと思います。結果的に故障明けの勝野投手をイニングまたぎさせるというような必要が出てしまいまして、この勝野投手の今後の負担というところはかなり心配がかかるのかなというふうにも思います。この試合は試合の中盤まで6点リード、石橋選手とかカリステ選手が重要な場面でしっかりと長打で得点をして、なおかつ根尾投手も初先発ながら6回2アウトまで大きなリードを守ったというような展開を作ることができました。ここまでが素晴らしい展開だっただけに、やっぱり7回で一気に6対6まで追いつかれてしまった。そしてその後松山投手が失点してしまって、結局1回リードを渡してしまったと。確実に勝てるような展開だっただけに、ここまで苦しい展開で戦う必要はなかったというか、こういった展開に持ち込んでしまってはいけなかったというような試合だったと思います。
8月18日の試合はカリステ選手のサヨナラタイムリーで、まあ、勝つことができたので、この勝利自体はものすごく大きかったんですけれども、まあ、やっぱりチームが強くなっていくためには、まあ、チームの延長戦を見据えた上で、まあ、どのように投手を継投していくだとか、まあ、シーズン長いということも考えた上での投手の継投だったりだとか、こういったところも考えなければいけないかと思います。では続いてマシンガン系統でピッチャーのパフォーマンスが落ちてしまうと、こちらも見ていきます。マシンガン系統の問題点としてはやっぱりピッチャーの負担、これがかなり大きくなってしまうというところも挙げられます。マシンガン系統というような感じで、まあ、短いスパンでどんどんピッチャーを変えていくということになると、中継ぎのピッチャーも本来の準備とは異なる調整でマウンドに向かっていかなければいけないわけですね。例えばイニングの頭から想定していて調整していたピッチャーが今すぐ投げてくれというような感じで想定外の登板ということになりますと、やっぱり調整が不足してしまってマウンドで本来のパフォーマンスが出せないと、まあ、そういった可能性が高まってしまうというようなリスクは間違いなくあると思います。そして結果的に出てくるピッチャーがいい投球をできずに、またすぐにピッチャーを交代しなければいけないと、こうした負のスパイラルに陥ってしまうと。この試合でも清水投手がイニングの3人目のリリーフピッチャーとして急遽登板をして、3ボールの場面で投球数もう5つというような場面で副投手に交代というような場面も見られました。おそらく清水投手も緊急での調整ということになって思ったようなパフォーマンスが出せなかったと、そういった裏側もあるのではないでしょうか。やっぱり緊急登板はこうしたパフォーマンスを出せないというところももちろんなんですけれども、やっぱり選手の肩肘とか、まあ、そうした体への負担というのも大きくなってしまうというのも間違いないと思います。そして必要以上に勝ちパターンの投手を起用しなければいけないということになって、今後にも響いてしまうと、まあ、選手の疲労も蓄積して、まあ、今後の試合展開とかもそうですし、まあ、もちろん今シーズンもそうですし、もっと言うと来年とか、まあ、そういった戦い方にも響いてしまう可能性があるわけですね。肩とか肘っていうのは消耗品と言われていて、まあ、こうした感じで、まあ、ピッチャーをたくさん使っていくと、誰か一人でも、まあ、来年投げられないようなピッチャーが出てきてしまうとか、パフォーマンスが落ちてきてしまうピッチャーがいるとか、そういった可能性っていうのも十分考えられます。中日ドラゴンズは現在最下位なので、まあ、こうした短期決戦のような戦い方っていうのは本来は必要ないんですけれども、やっぱり目先の1勝をなんとか取りに行きたい、なんとか5位に上がりたい、まあ、そういった気持ちがあって、まあ、こうしたマシンガン系統っていうのも行われているんですけれども、本来長期的に考えると正しい系統ではないというような見方も間違いないと思います。ただでさえ福投手、清水投手、勝野投手、松山投手とシーズン中に離脱しているピッチャーっていうのも多いですし、まあ、こうした起用法っていうのは間違いなく負担になりますし、ライデル・マルティネス投手も負傷で2軍に降格しているということも考えると、まあ、やっぱり来年を見据えた起用、まあ、今後を見据えた起用っていうところでピッチャーの負担を軽減させていくというところは重要だと思います。来年中日ドラゴンズが本気でクライマックスシリーズを狙うということになってくると、まあ、今シーズンの勝ちパターンのピッチャーが万全な状態で離脱せずに戦っていくということが、まあ、最低条件となってきますから、やっぱりそのあたりも考えた起用法っていうところ、まあ、見直しが必要なんじゃないかなというふうに思っております。以上です。